今日はですね、一日東武鉄道の撮影をしたいと思います。東武のですね、1800系というですね、昔のあの古い赤い電車が今日走るんですよ。で、今あの春日部の車両基地に来たんですけれども、すごい電車見つけました。今後ろに止まってるやつです。最近色が塗り替えられ、昔のカラーに塗り替えられたんですね。東武の8000系電車ですね。このツートンカラーがすごいなんか温かみがあっていいですよね。東京スカイツリー大宮館って書いてありますね。あ、スカイツリーの記念で走ってるんですかね。かっこいいですね。全部の車両この色に塗り替えてもらえないですかね。いやー、止まってますね。かっこいいなこれ。時間があったんで、藤岡駅の少し栃木寄りに来てみました。まあ、ちょっと時刻表見たんですけれども、もしかしたらスペーシアとすれ違う可能性がありますね。確率としては 50% ぐらいかな。惜しかった。もう少し早く来てくれればスペーシアと綺麗にすれ違ったんですけどね。またちょっと次回挑戦してみたいと思います。